トリアスふれあい動物園に来たよ。これはこれこの書いてある人全部にあげれるって。うん。お金入れて買ってごらん。出てきた？はい、出てきたね。ロメスさんにあげるよ。はい。一瞬やったね。早かったね。もう一回あげる？うさぎさんとかにもあげる？どうする？うさぎさんとか。うさぎさんとこ行く？じゃありーちゃん行こう。そっとあげてきたね。今さんにあげるよ。お、カメさんが歩いてる。リーナ、リーナ。あげた？あ、フラミンゴもいるよ。はい、セナちゃん餌あげれるかな。セナできる？気づいてないよ。あ、気づいた。あ、食べてる食べてる。りーちゃんちょっと怖い。あ、セナあげれるかな。できたー。めっちゃビビっとるし。りーちゃん怖いね。うん、いいよ。あ、セナチャンス。チャンス。頑張れ。ね、よしよしできるようになったよ。今度はこれを買ったよ。お野菜ね、買ったよ。はい、誰にあげるかな。カメさんはあげないで。カメさんにはあげないでって。誰にあげようかな。ヤギさん行く？あげれるかな。あ、あげれたあげれた。怖かった？セナ、そこに置くんじゃなくってさ、お手手に持ってから。あ、でも食べてくれた。よかったね。食べてくれた。怖いけん置くしかできんね。どうする？また食べてくれるかな。あ、来ましたよ。来ましたよ。あ、食べた。なんか言ってる。りーちゃん、豚さん来たよ。下に豚さんが。楽しかったですか？はい。また来たいですか？じゃあまた遊びに来ようね。いっぱい触って楽しかったね。バイバイ。バイバイ。またねー。